ります。23番線浅間617号発車します。了解です。23番線の長野行きドアが閉まります。ご注意ください。了解です。お子様下げてください。保護者の方、お子様下げてください。黄色い点字ブロック上の位置まで下がってください。